はい、皆さんこんばんは、製麺機です。今日も晩酌の準備が整いましたので、早速ね、晩酌やっていきたいと思います。今日はね、豚タン安いんで、豚タンで、肉ニラ炒め作りました。それとレトルトのね、筑前煮の賞味期限が今日だったんで、ちょっとちぐはぐなんですけども、筑前煮と、豚タンの肉ニラ炒め、こちらで晩酌やっていきたいと思います。ではお飲み物って飲み物ね、今日はね、キリンさんののどごし生、これ発泡酒ね、私いつもノンアル飲んでるんですけども、ノンアルにね焼酎入れてるんですけども、これうちの両親がね好きでよく飲んでたんですけども、まだねちょっと何本か残ってるのあるんで、ちょっとずつね飲んでいこうかと思ってね、今私家に一人っきりになっちゃったんでね、これ少しずつね飲んでいきたいと思います。何本くらい残ってんだろう、そんなにたくさんは残ってないんですけどもね。ではこれをシュワシュワっとこう注いで、アルコール一応 5% 入ってるんですけども、やっぱりいつものパターンで焼酎、中身大五郎入ってますね、大五郎を入れてね、これでいただいていきたいと思います。やっぱりね、焼酎入れないとなんかちょっとね、いつもの感じでやっていかんたい、いかないとなんか調子狂っちゃうんで。ではこんな感じでね、シュワシュワな感じで、じゃあ、今日もね一日皆さんお疲れ様でした。ではお先に失礼していただきたいと思います。じゃあシュワシュワで乾杯、いただきます。ああ、結構酸味ありますね。結構美味しいですね、やっぱりね。なんか私こういうの飲み慣れてないからどうかわかんないんですけども、前に飲んだアクアゼロとか、朝日さんのアクアゼロでしたっけ、あれもなんかこんな感じの味に感じたんですけども、やっぱりいつもこういう発泡酒とか飲んでる人にから見れば全然味違うよってなるんですかね。私普段ノンアルに焼酎入れて飲んでるんで、なんかね似た感じの味に感じるんですけどもね、どうなんでしょうね。ではまずはね、豚タンの肉ニラ炒めね。豚タン安いっすからね、レバーにしようかなと思ったんですよね。普通にレバーニラにしようかなとも思ったんですけども、豚タンもしばらく食べてないなと思って、豚タン食べたいなと思ってね、豚タンにしてみました。豚タンだって 100g200 円しないぐらいでしたっけ、200円前後ぐらいでしたっけ。安いですよね、牛タンとかなんて高くてね、半額とかがで売ってないと手出せないですよ、牛タンは。ね、豚タンはその分はねお安くてで美味しいですからね。でいつもだったらちょっとねラー油かけていただくんですけども、ちょっと今日ねラー油切らしちゃってるんで、ラー油はなしでね、にんにくだね、おネギとね、ニラともやしと、よいしょ、これでねいただきたいと思います。でいただきます。あ、おいしい。もう一切れ食べちゃう。結構ね肉厚でおいしいですね。豚タン焼肉で食べてもおいしいですけどね、で料理に使ってもおいしいですよ。富士山お、ちょっとピンボケですかね。あ、ピンときましたね。
富士山も綺麗に見えてます。じゃあいただきます。ではお次はまたいつものね野菜サラダ。今日も、シーチキン乗ってますね。あのサラダチキンの代わりにシーチキン乗ってます。ではドレッシングはいつもの、まずは癖になるうま塩利健さんね。ちょっとドレッシングがこぼれそうな、垂れそうな、よいしょ、大丈夫かな。で今日はねちょっとモランボンさんのジャンにしてみました。焼肉のタレね、これもね美味しいんでね、サラダにかけても意外とねトマトとね合うんですよ、このモランボンさんのジャン。ではこれでいただいていきたいと思います。ではトマトからね、トマトからいただきます。やっぱりトマトによく合う。ちょっとシーチキンと焼肉のタレはどうかなと思うんですけど、うわー、ちょっと崩れそう、あーこぼれそう、ちょっと待ってくださいね。あーこんな感じで、じゃあいただきます。あーシーチキンと焼肉のタレもそんな合わないってほどではないですね。ああこぼれたね。トマトと一緒にねいただきます。じゃあシュワシュワでね。じゃあおかわりまた作って、ね、中身大五郎師匠大五郎師匠入ってます。では軽くかき混ぜてね、一回ちょっと置いときたいと思います。ではお次はリンゴ、また切ってきたんでね、リンゴをいただいて、でウイスキー、久しぶりにねブラックニッカのディープブレンド買ってきました。アルコール度数 45% ね、これ美味しいですよね。よいしょ、では早速開けて、よいしょ、これ音がしないんですよねあんま音しないでしょ、ね、ウイスキーあの注ぐ音をしないと寂しいですよね申し訳ないですね、なんかバッテリー切れちゃいまして、ちょっとねバッテリー切れて止まっちゃったんで、今バッテリー交換してまた、撮影し直してます。ではねこれブラックニッカのディープブレンドですね。じゃあいただきます。やっぱりブラックニッカ、ニッカさんのウイスキーってスコッチとバーボンのやっぱりいいとこ取りみたいな味しますよね。ピート臭もありつつバーボンみたいな華やかなスパイシーな香りもありつつね、なんかそんな感じしますけども、やっぱ 45% あるんでね、やっぱ効きますね、美味しいですよ。ではお次は七味唐辛子をね
こうパパッとこうかけて、でこちらは、筑前煮、久しぶりかな、あの山崎さんの、出汁が自慢の筑前煮、これ買ってあったんですけどもね、賞味期限がね、今日までだったんでね、ちょっと豚のタンと合うかどうか分かんないんですけども、まあ、もったいないんで今日これにしました、ね、1袋あたり111キロカロリー、そんなにね、根菜類ね、根菜類がいっぱい入ってるんでカロリーもそんな高くなくてね、これもね美味しいんでおすすめですよ。ではどうしよう、あ、レンコンね、レンコンいただきます。うん、ごぼう、うん、タケノコいただきたいよ、うん、タケノコ、うん、程よくこう甘みと出汁が効いててね、美味しいですよ。ではまた今日も日本酒は月桂冠さんのね、紙パックの花仙、これでいきたいと思います。そういえばあれですね、この間の動画でうちのチャンネルもチャンネル登録者数300人超えましたなんてやってましたけども、結局あの後減っちゃってまた300人切っちゃいましたね。ねえ、まあそんなもんですよね。うん、またね地味に頑張ってねやっていきますんでね、もしよかったらね、応援してくだされば嬉しいと思います。では、月桂冠のね、花仙いただきます。うん、うん、やっぱ甘いな、うん、甘い、甘めのお酒ですね。うん、日本酒の香りはやっぱ弱いかな、うん、安いんでね、うん、でもやっぱり筑前煮とかね、こういう和風なおつまみには日本酒を合わせたいんでね、うん、ではじゃあこれもせっかくなんでいただきましょうかね。これは菜の花のナムルですね。まあ春なんでね、春ってまあ一年中売ってるんですけどもね、この菜の花のナムル、まあね、作ってなんか冷凍するのか分かんないですけども、まあね取っておくんでしょうけども、まあ一年中売ってますけどもね、今はまあ春の季節なんでね、菜の花とかの季節なんでまあいいかなと思って菜の花入ってます。菜の花のナムルいただきます。そういえばフキノトウとかね結構生えてたんですけどもね、写真撮ったんですけども、あー消しちゃったんですよね。もうね、古仙橋、古仙橋の海苔面っていうんですかね、あの横のところにねフキノトウがいっぱい生えててね、それ写真撮ったんですけどもね、紹介する前にねうっかり消しちゃってね、すごいいっぱい生えてて、もうね青森田舎なんでね、ね、じゃあ菜の花いただきます。フライングウィッチってね、青森県の弘前舞台にした見習い魔女のねアニメあったんですけど、あれでねそこら辺にフキノトウ普通に生えてて、取ってきて家で持って帰って食べるっていうねお話があったんですけどもね、まあこの辺にはねそんなにいっぱいは生えてないんですけどもね、生えてるところには結構ね青森市内でもねいっぱい生えててね、取ってきてね天ぷらとかにして食べたいところですけども、ちょっと危ないんでね、古仙橋ののり面のこう坂のところにいっぱい生えてるんですけどもね、ちょっと危ないんでね、怪我したら大変なんでね。ではね、しばしばいただいて、うん、
例えば今年は家の庭にはまだフキノトウ咲いてないな。いつもね毎年ね 2,3 個ぐらい出るんですけどもね、今年見てないですね。ではじゃあまたね、豚タンいただいていきたいと思います。よいしょ。豚タン、野菜とかね、ニラともやしと、ちょっとおネギもね、おネギも、お箸に引っかかっちゃって、よいしょ。こんな感じでね、ネギともやしとニラとね、一緒に豚タンいただきます。ピント合ってるかな、ピント合ってますかね、合ってるかな。じゃあいただきます。おいしい。これね、探査機なのかな、わかんないけど、塊のね、美味しいとこ入ってたんでね、これもいただきます。脂が乗っててうまいんですよ。ではね、今日もちょっとね、短かったかもしれないですけども、あの動画の方はね、この辺で締めにさせていただいて、あとはまあアニメか、ね、他の方の動画かなんか見ながらね、晩酌またゆっくり続きやっていきたいと思います。では今日も最後までご視聴していただきましてありがとうございました。明日またね、動画アップしたいと思いますのでね、よろしくお願いします。じゃあ、シュワシュワ飲んで